今回皆様にね、静岡県の伊豆、河津町にある、河津にあるですね、河津桜、河津といえば河津桜発祥地と有名ですけど、2月になるとですね、河津桜、祭りが開催されます。今年2022年ということで、先日2月の19日に訪れてきました。通常だともうこの時期には結構満開迎えてるんだけど、今年の開花遅れているようで、まあ、これからが本番といった感じですね。結構つぼみが多かった感じがします。ということで、伊豆急は走っているところね、川崎は伊豆急ですから、自分はまあ車で来ましたけど、公共交通機関であれば伊豆急で、来るといいんじゃないかなって感じがします。駅からそんな歩いてね、そんなに遠くはないですので、東北圏内です。ということで、河津桜ね、すごくいいです。はい、今のところにいるかというとね、河津にいます。伊豆の河津にいて、この河津桜ということで、河津はね、温泉でかなり来たことあるんだけど、河津桜を見るのは、ここで見るのは2月に初めてかな、生まれてね。温泉はよく来てたの、他の時期だったんで、ね、で、ちょっと早いのかな、2月の今日19日だけど、本来であればもう結構あれだけど、つぼみのところが散ってはないと思うんだけどね。でも今ね、初めてということで、この河津桜、河津での河津桜初めて、他のところで見たことある。出店も結構出てて、だからなんか、あと駐車場1回1000円ですね。まあ稼ぎ時ですからね、この祭りの時ですから。あとは結構いろんなところで出てます。でこんな感じで結構綺麗な感じですね。で今こんな感じで川の方ね、降りてきました。すごいね、今日は2月の19だけどそんなに寒くないな、はい、川ということでそんなに水の量は大きく多くはないけどね、いいっすね。今ちょっとだけ奥の方、今 700m ぐらいかな、河口から来てるんです。本降りになってきちゃった、本当に。出店がね、出てます。すごい感じでね。すごいね。